登場。今日は先週より強風ですね。8メートルくらいはあるかな。今日もスーパーファンタジスタを飛行します。風はこんな感じです。今から飛行します。離陸します。止めるつもりでしたが、強風で失速して失敗しました。着陸します。無事着陸しました。今日は他のメンバーは風が強くて飛行しませんでした。自分も2フライトして、あとはユンタクと草刈りをして帰りました。ユンタクとは沖縄の方言でおしゃべりです。2フライト